はい、皆さんこんにちは。イニマトニックの池田です。今日はですね、ニワトマニっていうガーデナーさんとか造園家の女性の方々でやってるグループがあるんですけど、勉強会したり研修したりとか、で今年の5月にですね、ラコリーナっていう施設に行ってまいりまして、でとっても素晴らしい、ランドスケープ的にもすごい素敵な施設なんで、ちょっとその今日はご紹介をしようかなと思って古賀さんをお呼びしました。古賀さんは今年の弊社の新入社員で、農大卒ので造園を学んでらして、そういう若い人から見たときに、このラコリーナっていう施設はどういうふうな感じで目に映るのかなと思うのをちょっとお聞きしたくて呼んだんで、ぜひ古賀さんちょっとご挨拶をお願いします。はい、福岡営業所配属になりました古賀です。よろしくお願いします。お願いします。それでは早速ラコリーナのご紹介をしたいと思います。はい、ちなみにラコリーナご存知ですか古賀さん？はい、知ってます。お、知ってた。はい、つぼいさん関西住んでるくせに知らなかったんですよね。知らなかったいや、それは古賀さんはどういう情報として知ってたの？それとかなり有名なんですけど、社長が横切った。僕がですね、ここすごい行ってみたかったんですよ。これ滋賀県ですよね。はい、滋賀県です。はい、僕の山と自然が一体となったような見え方の、建物があるっていうので、すごい有名なところで、結構取り組みとしてもなんか地域の方々と、コミュニティが築けるような、ランドスケープ空間ということで知ってたのと、あと個人的にすごいスイーツが好きなので。おー、なるほどね。はい、そういった関連で、はい、この後お話あるかもしれないんですけど、全部ですね、僕はすごい行ってみたい場所。はい、そのね、今言った通りラコリーナは創業150年の老舗和菓子店パニアグループのフラッグシップ店として滋賀県の近江八幡に2015年にできた施設です。で、このさっき言ったみたいな、この草屋根の建築の建物の建築は藤森照信さんが手掛けたもので、近江八幡の山とつながるようなランドスケープになってて、ランドスケープのデザインは重野邦彦さんが担当されたそうです。でね、ここでしか買えない出来たてのお菓子とか、クラブハリエのバームクーヘン専門店で最大のものがこの中にあったりとかで、とにかく連日すごい人でにぎわっていて、私が行った日も平日だったんですけど、敷地がねめちゃくちゃ広いんで混み合うってほどじゃないんですけど、とにかくやっぱもう 人がひっきりなしに訪れてお買い物したり、その風景を楽しんでゆっくりしたりっていう、まさにコミュニティスペースとしても活用されてました。もともとね、巨大な箱物の施設があったそうなんですけど、3万6000坪の土地はもう見事に荒れ果てていてもうなんか土壌の改良からまず行ったそうなんですよ。そう、とにかく近江八幡に50年100年後にも続く森にするっていうコンセプトなので、八幡山とか周辺の森から拾ってきたどんぐりとか種とかを栽培して、苗木をわざわざ育てて、でそれらをラコリーナに植えて、今その施設として運営されてしまう。すごいですよね。そのすごいんですよ。7年前ぐらいか、すごいね。その頃からこのサスティナブル的な考えを先進的に入れてたわけだね。そうですね、近江八幡神社の神様が宿る神聖な山のふもとに店を構えるっていうことから、神様の山と共存するっていうコンセプトらしくて、で神様の山の ふもとに丘コリーナを作ろうということから、ラコリーナっていう名前がついたそうです。丘っていう意味らしいです、コリーナって。これ屋根の内側の写真なんですけど、割と柱や壁とか床はもちろん天然素材、自然素材が多く使われていて、柱とかも見てわかるように、もう木を切り出したそのままに近い形で使われています。これはあえてその加工しすぎない、もちろん建築物なので加工はするんですけども、特別なもう加工はしすぎないことで自然とのつながりを大事にしているそうです。これが全体像なんですけど、こんな広大な敷地なんですね。あの草屋根のとこだけかと思いきや、こんな広大な敷地になって、しかも今まだ奥に工場っていうか、バームクーヘン工場ができて、そちらも見学できたりできるようになるということで、さらにまだ進化を遂げている途中ということで、じゃあこれ建てるさっきの草屋根のね、建物の内部の写真なんですけど、それではここでクイズです。この黒い点々は何でできているでしょうか？
そしてこの黒い点々、意味があるんですけど、その意味は、その効果は何を持ってやってるでしょうか。全然わかんない。最初見た感じ、私のイメージとしてはジブリの真っ黒クロスケかなと思ったので、まあ、なんていうの、じゃあ何、目的は可愛いかってことですか。そうジブリ感を出してジブリファンも取り込もうみたいな。違います、全然違います。なるほど。小賀さんはどうでしょう。僕貝殻かなって。おお、貝殻、はい、はい、まあ、なんか室内の温度下げたりとか、まあ、なんか低いっていうお話だったんで貝殻じゃないかなっていう。なるほど、はい、いいとこ行ってますけど、ちょっとでもまあそういう感じで、実はそういう感じで、この黒い点々は炭の炭片です。一体炭なんです。お、真っ黒クロスケ、近からず遠からず。進む辺り、進む辺りでしたね。真っ黒クロスケか。違う、炭片を貼り付けた理由なんですけども、藤森先生によると、この漆喰のままでは音が反響してしまう。で、そこで炭片をランダムに貼り付けて凹凸を作ることで消音効果の目的があるそうなんです。で、この積み辺はラコリーナのスタッフの皆さんで貼り付けたそうで、一つ一つ手作業で、すごい思い出深いものであるのと同時に、このランダムで一人一人がそれぞれ好きなように貼っているので、すごくランダムで面白い造形になってて、なんかすごい魅力的な天井だったので、ぜひぜひ行かれた際は天井にも注目をしてみてください。はい、はい、どちらとも不正解でしたね。だね。はい。はい、でそのメインの建物を抜けると、さっきの円形の広い広場みたいなところに出るんですけども、こちらは一応また草屋根がついた回遊のできる、なんていうんですかね、屋根がありまして、この下をくぐり抜けていくっていう感じで、これがそうですね、屋根の下もこんなちょっと変わったデザインというか、うん、いい感じの面白いデザインになってまして、こちら実は雑草に見えますが、自然農法の畑になります。この下でいろんな野菜とかいろんな植物とかを育てたりしてて、私たちがいた時も作業されてるスタッフの方がおられて、もう素人目にはどこに何が植わってるか分からへんやって思っちゃうぐらい、もう豊かな緑がいっぱいで、でももちろん作業員の方はもちろん分かりますっていうことだったんで、さすがだなと思ったんですけど、あ、でこういうちょっとした藤森さん、テルノムさんが作ったオブジェみたいなのがあって、このドアちゃんと開くんですよね。子供が遊んだりとか、フォトスポットとしてちゃんと遊べるみたいな感じにもなってて、なんか木が生えてる。そうこのポコポコっとちっちゃい木が生えててすごい可愛いですよね。これもまあジブリっぽいといえばジブリっぽい。じゃあここでクイズです。この水を張った場所は池ではないです。ほう、この場所は一体何でしょう。この場所は一体何でしょう。世界不思議発見的な感じになる。あ、わかった。お、わかりました。お、トイレ。なんか世界不思議発見っぽい答えじゃない。トイレで。あ、なるほど。みんなのトイレ。小川さんはどうでしょう。トイレの後に言うのはちょっと。なんだろうな。あ、田んぼ。田んぼです。そう、正解は田んぼ。おー、実は行ったこの次の日が田植えの予定だったそうで、しかも田植えはこの数年は結構参加者、一般の方からも参加していただいたりとかしてたんですけど、まあ、コロナのちょっとせいで一般の方の参加できなくなってるんですとおっしゃられてたんですけども、この空間に田んぼを育てている理由としては、近江の原風景の再現という目的があるそうで、お客さんにただお菓子を買いに来て、そのお菓子食べて帰ってもらう、帰るだけじゃなくて、土を耕して苗を育てて刈り取るまでの自然の姿を見て、その自分たちが口に含んでいるものっていうのは全てそういうふうなサイクルでできているっていうことを感じてほしいっていう思いが込められているそうです。田んぼの真ん中にこういう島みたいなのがあってね、石がこう配置してあって、すごいかっこいい感じで、でまたこれが自然、田植えが終わると青々として、夏になると育って、秋になるとまた黄金色になって、で冬になるとまた刈り取ってっていう、そういうサイクルを常に楽しめるっていう場所になってて、やっぱコンセプトがすごいしっかりしてて、
面白いですよね。あとこの奥に見えるのが建設中のバームクーヘン工場と、こちらがなんとあの社屋になるそうです。そうかっこいいですよね、この社屋。へ、実は写真にはちょっと出せないんですけども、見学させてもらった中で、キャンディーファームって呼ばれてるこの、この奥ぐらいですかね、農園があるんですけども、まあ、なんでキャンディーファームっていうその横文字なのかというと、お菓子屋さんの農園として多くの方に親しんでいただけるように、お菓子全般を意味するキャンディーっていう名称にしたっていうのと、まあ、地元との関わりとか大学との共同研究などをしている菜園とかもあったり、園などがあって、企業としての姿勢がとにかく素晴らしいタネ屋グループさんなんで、だからぜひぜひ、そのさっきもね、あの古賀さんは行ってみたいとおっしゃってたんで、本当に行ってみてほしい施設の紹介でした、はい、なんかその地域の方々となんか関われるような場所っていうのがすごく興味深いなと思ったのと、さっきあの炭をあの屋根の方に貼ったっていうお話から、社員の方々が一から作っていったっていう、そのなんかグループ全体でのなんか統一感っていうのも生まれるし、とてもなんかあの企業として素晴らしいなと思いました、うん、でこれまだあの建設途中なので、あのそのまあ過程を見るのもかなり楽しみですし、まあ、ちょっと今の写真で残念なのは、やっぱあのこの工事中のなんかあのこのクレーンがね、はい、クレーンがあって、まあちょっとなんか借景的には悲しいところかなと思うんですけど、はい、まあちょっと楽しみですね。そうそうそう、こうやってね、はい、いろいろ作りながらまた風景が変わっていくのもいいことかなと思うので、うん、はい、うん、やっぱりその地域のもともとあるその原風景っていうものが、うん、まあ見える形に、収められたデザインっていうのはなかなかないので、うん、はい、参考になるかなと思います。はい、ありがとうございます。ね、坪井さんではもうありえないぐらいしっかりしたコメントをいただきました、ね、坪井さんがそんなしっかりしたコメントしたことあったか感性がね、とてもしっかりしていていいです、はい、まあちょっと拙いラコリーナご紹介でしたけど、うん、魅力が少しでも伝わったらいいなと思います、うん、それでは古賀さん、今回はありがとうございました。ありがとうございました。テック TV トピックス、今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。